コールマンファイヤーディスクソロの焚き火。焚き火動画って何も話すことないんだよな。まあ綺麗な火でも見てってくださいよ。このファイヤーディスクソロには十分な広さで、割ったり切ってない薪をそのままボーンと置けちゃう代物。ズボラな僕にぴったりなギアです。焚き火ってつい触りたくなりますよね。なんだか不思議な魅力が感じられますね。ではまた。